静けさに包まれた大阪城の闇夜に不穏な空気が漂っている。天下に悪名轟く狩賀の三大忍者たちが恐ろしい計画を実行しようとしていた。アクション丸、鳥インフルの技を仕掛けられたある武士は愛刀を磨いていた際に誤って腹を切り命を落としたのだった。一周丸は密談している敵の武士たちに排気ガスの技を仕掛け互いに放棄したと思わせて、お主兵をしたな。しとらん。さすらば拙者が兵をしたとでも言うのか。さよう、よりによって拙者にしよって。切り合いをさせたのだった。彩龍姫は敵陣深く忍び込み、その色香によって花粉の術を施し呼吸できないのはお前のせいか。愛しております。ある名将を全速で死に追いやったのだ。徳川、新鮮な空気を吸えるのも今日が最後じゃ。拙者がいる限り毎日でも新鮮な空気が吸えるぞ。拙者解剖するのは今日がお主の最後ということだ。それではお手並み拝見じゃ。ゲンプラどこに投げておるのじゃ。いや、インフルエンザは感染者の咳やくしゃみを通じてうつります。密室ならなおさらのこと、さらには肺炎を併発すること。名城じゃ。大金ロガの術。フォルマに曲げ。これは内装の際にデザイナーが依頼主に見せる床板のサンプルにござりまする。エコな建築材を用いず大判の床板や化学接着剤で接着した家具、化学薬品を含む塗料などには刺激収納するホルマリンが含まれているものもござりまする。ホルマリンが空気中に蔓延すれば厄介な発がん性物質になりまする。すべのご家がエゴナはないじゃろ。大金解毒の術。はっ。午後の 2.5。 はっ。やーはっ。じゃあ隠れ身のつもりか。隠れる必要がないのでございまする。午後を英語で言うとアフタヌーン。もう少々簡単に PM？ PM2.5 であったか。さよう、あの煙は PM2.5 でござる。重金属ダイオキシンなどを含む微粒子で吸い込めば血管や呼吸器系統の病気となりがんをも招く代物。無駄話じゃねえよ。大金極水の術。はっ。かかってこい。回収追い出すメカガスビルオーションモード中継。分身の術。金城武史プラスワン。何故皆姿が異なるのじゃ。機能が違うゆえ見た目も異なりまする。民法
川柳放電の術。倒れろ。お主は一体何者だ。拙者の正体を見た者は死あるのみ。貴様ら見たいか。大元空気水蒸気。奴ら今しがた見とうないと申した。いや、正体を明かさせてください。でなければ私が空気清浄機ということに誰も気づきません。高子、わしはそなたとかくれんぼや肉体寿司や壁のも万年もしたいのじゃ。高子昔あらは愛をなくした病へ人類に鞘のものを失わせること。病が人類最大究極の殺傷力となる。おれどうも黙れ。すがり物が取れてすっかり楽になりましたわ。よくなったか。そなたがいればもう安心。殿、空気の質は国の安全問題にございます。我が国の民をしかとお守りくださりませ。礼を下す。一家に一台備え付けよう。はっ。